蛍光 X 線分析セミナー、蛍光 X 線分析法における視量調整、ガラスビード法。本セミナーでは視量処理の基礎としてガラスビードの代表的な視量調整方法を紹介します。主にガラスビード調整手順、ガラスビード作成装置、分析資料、使用試薬、ガラスビード調整の注意点、メンテナンスについて説明します。前回のセミナー、粉末資料の粉砕方法でもご説明しましたように、蛍光 X 線分析法による粉末資料の分析では、流動効果、鉱物効果、変積などの不均一性が蛍光 X 線強度に影響し、分析値の誤差要因となるため、粉末資料は微粉砕を行って分析を行うことが望ましいと言えます。しかし、粉砕による不均一性の影響の除去が不十分で、さらに正確な分析を必要とする場合、ガラスビード法による視量調整を行います。ガラスビード調整の基本手順を示します。まず、測定資料と有材等をあらかじめ決めておいた重量を標量します。この重量比を希釈率と呼びます。乾燥した資料、有材等は 0.1mg の桁まで整氷します。次に混合を行います。整氷した資料、有材をガラスビード作成容器に移す前、または移した後に十分に混合し、必要に応じて一定量の剥離剤を加えます。酸化が必要な資料の場合、酸化剤も混合します。混合後、ガラスビード作成装置で溶解し、ガラスビードを作成します。次に、溶融の手順を示します。金属、炭化物、硫化物などの試料は酸化剤と混合し、本溶融前に600から800度で酸化・過小させます。また、石灰石やセメント調合原料中の酸化カルシウムは、実際には炭酸カルシウムや水酸化カルシウムとして存在するため、急激に温度を上げた場合、分解反応により水や二酸化炭素が大量に発生します。本溶融前に800度程度で過小しておくことで、気泡による吹きこぼれを抑えることができ、ガラスビードに気泡が残留しにくくなります。その後、1000から1200度で一定時間溶融を行います。試料と有材が溶融するまでるつぼを静止し、その後、溶融物の均質化や気泡を放出させるため、るつぼを溶動させます。溶融温度が高いほど流動性は高くなりますが、有材や定量成分の飛散が増え、ガラスビード作成容器の損傷を早めることがあるので注意します。有材の飛散は、温度と時間を一定にすることによって、その影響をほとんど除くことができますが、試料中の飛散成分は試料の組成などによってその度合いが変化するため、飛散の影響が少ない低い温度での溶融が望ましいです。溶融終了後、融解・鋳込み兼用型のるつぼは底面が水平になるように静止させます。分離型の場合、モールドに溶融物を流し込みます。溶融後に冷却を行います。溶融物をガラス状態のまま冷却することが重要ですが、急冷するとガラスビードが割れます。一方で、冷却が遅すぎるとガラス化せず結晶化することがあります。このため、冷却の初期は自然空冷により緩やかに温度を下げ、
その後、強制空冷により急激に温度を下げることが望ましいとされます。冷却時間は飼料、有材の種類、希釈率等によって変わります。次にガラスビード作成装置について説明します。ガラスビード作成装置の加熱方式は、高周波誘導式、電気炉式、ガスバーナ式の3種類があります。溶融可能温度は装置により若干異なりますが、通常1000から1250度程度に加熱でき、溶動、冷却機構を持ちます。酸化剤や剥離剤を用いて大量のガラスビードを作成する場合、換気をすることが望ましいです。理学製装置は高周波誘導式を採用しています。1. 高周波誘導式。高周波コイルが発生する渦電流による直接加熱のため、加熱効率が良く、急速に加熱できる特徴があります。2. 電気炉式。電気炉式はマッフル炉のタイプとそうでないタイプがあります。使用前に電源を投入し、消温するまで時間が必要です。3. ガスバーナ式。ガス流量を調整することで温度制御を行います。プロパンガスなどを燃焼して使用するため、作業環境に注意する必要があります。次にガラスビード作成容器について説明します。ガラスビード作成容器は、るつぼとモールドを兼用するタイプと、るつぼとモールドが分離しているタイプがあります。理学製ビードサンプラーは兼用型を採用しています。1. 誘拐・煮込み兼用型。るつぼで誘拐し、そのまま冷却し、モールドとしても使用します。2. 誘拐・煮込み分離型。るつぼで誘拐し、誘拐物をモールドに煮込んでガラスビードを作成します。分離型の場合は、800度程度に加熱したモールドに煮込むと、ガラスビードの割れなどを軽減できます。ガラスビード作成容器の材質は、ビードの剥離性向上のため、白金 95%、金 5% を用いたものが多いです。容器の強度を上げ、変形しにくい特徴を持つロジウムを添加した白金合金や、強化白金などもあります。いずれの場合も、煮込みに用いられるガラスビード作成容器は、剥離性を確保するために、常に容器内部底面を平滑かつ鏡面に保つ必要があります。次に、準備する資料ですが、106マイクロメートル、140メッシュを全通する程度に微粉砕した資料を110プラスマイナス5度の空気浴中で2時間以上乾燥します。乾燥後はデシケーター中で保冷、保存します。次は、有材について説明します。有材は、粉末、粒状、球状など、様々な形状があり、剥離剤を混合したものも市販されています。有材はいずれも無水物を使用し、分析目的に合わせた純度のものを用います。有材のロットが変わると、不純物濃度の変化が測定 X 線強度に影響し、定量値に誤差を与えることがあるので、同一ロットの有材を適正量確保することが望ましいです。有材は吸湿性があるため、使用前に乾燥を行います。
白金皿に油剤を入れ、電気炉で融点より200から250度低い温度で約4時間乾燥し、デシケーター中で放冷、保管します。溶融温度は流動性を考慮し、融点より200から250度高めに設定することが多いです。四方酸リチウムは蛍光 X 線分析用として最も多く用いられています。メタ方酸リチウムと比較すると相対的に酸性化合物であるため、塩基性酸化物である酸化カルシウム、酸化マグネシウム、酸化ナトリウム、酸化カリウムなどを多く含有する石灰石、セメントなどの試料を溶解しやすい特徴があります。また、融点が920度と最も高く、溶融温度を高めに設定する必要があることから、試料、油剤の飛散やガラスビード作成容器の損傷に注意します。メタ方酸リチウムは、四方酸リチウムと比較すると相対的に塩基性化合物であるため、酸性酸化物、酸化シリコン、酸化ジルコニウム、酸化チタンなどを多く含有する珪酸塩、岩石、耐化物などの試料を溶解しやすい特徴があります。融点は845度と低いですが、冷却時にガラス化せず結晶化しやすいため、蛍光 X 線分析用として単独で用いることは少なく、四方酸リチウムとの混合融剤として用います。混合融剤は四方酸リチウムとメタ方酸リチウムの混合物であるため、比率により弱酸から弱塩基の中間の性質を持ち、また融点が低いため四方酸リチウムと比べて融解しやすい利点があります。混合融剤としては、四方酸リチウム 80%、メタ方酸リチウム 20%、四方酸リチウム 66%、メタ方酸リチウム 34%、四方酸リチウム 50%、メタ方酸リチウム 50% などが用いられることが多く、四方酸リチウム 35.3%、メタ方酸リチウム64.7% の融点は825度と混合融剤の中では最も低くなります。次に剥離剤について説明します。剥離剤はガラスビードの表面張力を上げ、ビードを作成容器から剥がれやすくする目的で使用し、剥離剤には臭化物、もしくは溶化物などのハロゲン化物を用います。剥離剤を添加すると、ハロゲンがガラスビード表面に残ることで表面張力が増加し、ガラスビード作成容器へのガラスビードの接触面積が少なくなります。その結果、容器への貼り付きが抑えられ、冷却後、ガラスビードはガラスビード作成容器から剥がれやすくなります。また、流動性が高くなるため、気泡が抜けやすくなる効果もあります。代表的な臭化物の剥離剤には、臭化リチウム、臭化ナトリウム、臭化カリウムなどがあり、溶化物の剥離剤には、溶化リチウム、溶化ナトリウム、溶化カリウム、溶化アンモニウムなどがあります。臭化物は溶化物に対して剥離性が高く、剥離剤の使用量は少量で済みますが、ガラスビードに残留しやすい特徴があります。なお、残留したハロゲンは分析線に対する妨害となります。表に臭化物と溶化物の剥離剤由来の妨害線の例を示します。臭化物の剥離剤を用いた場合、アルミニウムの分析に注意が必要であり、また、溶化物の剥離剤を用いた場合、チタンの分析に注意が必要です。剥離剤は加熱前、または融解後にガラスビード作成容器に投入しますが、一般的には 1mg 以下の少量しか用いず、等量で添加することが難しいため、あらかじめ、5から 50% の剥離剤の水溶液を調整し、
マイクロピペットを用いると等量の添加が容易となります。溶化物は空気酸化や光により要素を有利する性質を持つものが多いため、水溶液にした場合も遮光瓶に入れて保存します。剥離剤の量による表面張力の効果を示します。剥離剤が少ないと表面張力が小さいため反り上がりが大きく、ガラスビード作成容器からの剥離性が悪くなります。また剥離剤が多すぎると表面張力が大きく、ガラスビード作成容器の底全面に有害物が広がらないため、ガラスビードが球状や三日月状となります。剥離剤の適量は試料の種類、希釈率、ガラスビード作成容器底面の表面状態によって異なります。次に酸化剤について説明します。金属や炭素、硫黄などを含む試料は融解時に白金と合金化し、ガラスビード作成容器を損傷させるため酸化剤を入れて融解を行います。表に各種酸化剤の用途、特徴をまとめます。硝酸などの強酸を用いて試料を酸化・乾固した後にガラスビードの作成を行う方法もありますが、融解前の過硝時にこれらの酸化剤を用いて酸化させることで簡便に金属試料のガラスビード作成ができる場合があります。代表的な酸化剤としては硝酸リチウム、硝酸ナトリウム、硝酸カリウム、硝酸アンモニウムなどの硝酸塩が多く、いずれも高温で酸化反応が起こります。硝酸塩の種類により分解温度が異なることから、複数の硝酸塩を混合して用いることもあります。硝酸アンモニウムを除いていずれも酸化作用後の分解物がビード内に残留するため等量添加が望ましいです。硝酸塩は一般に溶解性が高く水によく溶けるため、あらかじめ水溶液を調整しておくことでマイクロピペットで等量添加することができ、試料と均一に混合することができます。また五酸化バナジウムは大気中の酸素で試料を酸化させる酸化触媒の働きがあります。他の酸化剤として炭酸塩を用いることもありますが、炭酸塩は硝酸塩に比べ融点分解温度が高いためフェロアロイや金属試料の酸化に用いられることもあります。次にガラスビード作成容器のメンテナンスについて説明します。ガラスビード作成容器に付着したガラス片は 30% 程度のクエン酸溶液に浸すことで溶解します。加熱したクエン酸溶液や偽塩酸を用いるとより早くガラスの除去ができます。またガラスビード作成容器を繰り返し使用すると熱的要因により底面がモザイク状になり、試料、酸化剤、剥離剤が白金に直接接触したまま加熱すると白い汚れが残ります。これらは冷却時にガラスビードが割れたり剥離性が悪くなるだけでなく、分析誤差の要因となります。この場合、布あるいは繊維製の円柱状のバフに1マイクロメートル以下のアルミナス粉末、ダイヤモンドペーストをつけて容器底面のバフ研磨を行います。ガラスビード作成容器は研磨することで繰り返し使用できますが、次第に底面が湾曲し、平滑なガラスビードを作成できなくなります。また、底面の傷が大きくなると、ガラスビードの割れ、気泡の残留、ガラスビードの剥離性が悪くなるため、ガラスビード作成容器の改鋳を行います。
ガラスビード作成における注意点を以下に示します。溶融は高温で行うため、沸点が低いフッ素、硫黄、塩素などの元素の飛散に注意します。できるだけ低融点の融剤を選択し、飛散の低減を行います。希釈率については、分析規格に規定されている場合は、記載されている内容に従いますが、規格がない資料については、資料の有罪への溶解度で決定します。ガラスビードは希釈による強度低下が起こるため希釈率を下げる、つまり資料重量の割合を上げることが可能であれば分析精度の向上が期待できます。金属や炭素、硫黄などの非酸化物を含む資料は融解時に白金と合金化しガラスビード作成容器を損傷させます。酸化剤の使用などを慎重に検討する必要があります。なお、ガラスビード法による蛍光 X 線分析に関して以下の3つの規格、 JIS M8205、 鉄鉱石蛍光 X 線分析方法、JIS R2216、 耐火物製品の蛍光 X 線分析方法、 JIS R5204、 セメントの蛍光 X 線分析方法が公開されており、作成手順についても詳細に記載されています。次にガラスビード法と加圧成形法について比較します。ガラスビード法は流度効果、鉱物効果の影響がないため正確な分析が可能で、希釈効果によりマトリックスの影響が軽減されるため検量線の直線性が向上します。また加圧成形法の場合、検量線作成で用いる標準資料は分析資料と同一品種が必要となりますが、ガラスビードの場合、試薬調合で作成が可能です。ただし、ガラスビード法は希釈による X 線強度の低下が起こることに注意が必要です。ガラスビードは潮解しやすいため、待機中に放置せず、デシケーター中で保存します。ガラスビード作成時間は、ガラスビード作成装置にもよりますが、漂量も含め、おおむね15から30分程度です。次に、鉱物資料のガラスビード法、加圧成形法の検量線を比較します。左2つの検量線は SiO2、 右2つは MgO です。ガラスビードは希釈しているため、加圧成形法に比べ X 線強度は低下しますが、正確度は向上します。次に、ガラスビード作成の失敗例をもとに、その原因、対策について説明します。最初に気泡の残留について説明します。石灰石、セメントなどカルシウムの含有率が高い資料は溶融時の熱分解により大量に気泡が発生し、ガラスビードに気泡が残ることがあります。本溶融より低い温度で加焼しておくことで気泡の残留を減らすことができます。次に資料の溶け残りです。珪石質のような石英を多く含む資料は溶解しにくく、溶け残りがあると分析誤差が生じます。この場合、溶融前に資料と融剤を十分に混合する必要があります。他の対策としては、溶融温度を上げる、希釈率を上げる、もしくは酸塩基を考慮して別の種類の融剤を用いるなどを行います。また、
資料の流度が荒いと溶融に時間を要するので、所定の流度以下に粉砕した資料を使用します。次にガラスビードの割れです。ガラスビードの割れは急激な冷却もしくは溶け残りによって起こります。急冷が原因である場合は冷却時間を調整し、溶け残りが原因である場合は溶融時間を伸ばします。次は溶融物が三日月状や球状になり、容器底面に広がらない場合です。表面張力が大きいことが原因であるため、剥離剤を減らすことが必要です。溶融物の反り上がりが大きい、またガラスビードが容器から剥がれない場合は逆に剥離剤が少ないことが原因であるため、剥離剤を増やすことが必要です。以上、本セミナーのまとめを行います。ガラスビード法は、粒度、鉱物効果の影響がなく、希釈によるマトリックスの影響が小さいため、加圧成形法に比べ正確な分析が可能である。ガラスビード作成容器は、繰り返し使用すると、熱的要因により底面が徐々に傷む、割れ、剥離性の悪化、分析誤差の要因となるため、バフ研磨等で平滑、かつ鏡面を保つ。資料粒度が粗く酸化が不十分な資料の場合、白金と反応して作成容器が損傷し、改鋳が必要となる場合がある。十分に作業内容を確認し、慎重に作成条件を検討する必要がある。本日の発表内容についてのご質問、ご意見はこちらのメールアドレスまでお願いいたします。ご視聴いただきありがとうございました。